県は新富町の採卵用の養鶏場で確認された高病原性鳥インフルエンザの疑似患畜について、昨日朝から県や自衛隊などおよそ240人体制で殺処分を開始。昨日午後8時半ごろにすべての鶏の殺処分と埋却作業が完了したということです。また鶏舎の糞の処理や消毒作業なども今朝から再開していて、県は今日中にすべての防疫措置が終わる見込みとしています。県によりますと、この発生農場を中心とした移動・搬出制限区域では106農場およそ533万羽が飼育されているということです。